31。北海道だけしかいない虫ですとか、逆に北海道にはいない虫などもいるので、またね本州とは結果が異なってきたようです。これからまた秋の虫の聞こえ方も変わってきそうですね。あとはセミ爆弾ね、最近私あんまり見ないんですけれども、地域によってはねまだまだと見せかけてってやつがあるかと思うので注意してください。